お疲れちゃんです。ラットです。というわけで今回もクラッシュロイヤルやっていくんですけど、今日はですね、マルチネやっていきたいなと思います。で、昨日とね、同じデッキにはなるんですけど、このボボコロイフグでトロ上げしたいなと思います。というわけで、まあ、8000いきたいですね。あと250ぐらいかな。トロフィー、さっき7777だったんですよ。こんな偶然あるのかって感じで、しかも7777に、到達した時が、しかも順位が1,2,3、123位みたいな感じで、いや、お前、語呂良すぎだろ、みたいな。はい、いい数字だったんですけど、語呂っていうのかわかんないけど、なんか、そう、綺麗だったんですけども、ちょっとね、先ほど負けちゃって、あれって感じですね。さすがに今日は、なんか幸運がね、なんか、大トロ45もらえるとか、なんかそんな感じの日だと思うんですけど、なかなかそううまくはいきませんね、というわけで。さあ、メガゴって珍しいですね。あんま見ない。ラバルかな？メガゴザップ、ファイボー。ああ、そんな感じしますね。ラバルっぽい香りがしますが、これな、ババがいるっすね、多分。飛ばしたいんすけど、一回ステイして、ユニット咲かせて、ミニペメガゴ。ミニペメガゴ、スパーキーだ。エドウィンスパーキーですね、多分。ファイボー飛んできた。ファイボースパーキーはちょっと泣きたくなるものの、まあ多分勝てるでしょう、というわけで、根拠はないもののね、頑張っていきます。で、なんか麦がね、昨日までお前7000にいたやんけって感じで、気づけば8000にいつつ、なんか、KK も、いつの間にって感じで、もう8000付近にいて、みんなトロ上げすごいね、早いんでね、ちょっと僕も負けじとね、やっていきたいなとは思ってるんですけど。そのスパーキーの回復いやらしいな。ババえい。いや、これはザップ打たれたら一発もしかしたら入るかぐらいです。オーケー、いけますよ。これはね、なんなら相性いいっすね。おいしょ、ババかよ。多分2000側にスパーキー相手置きたいと思うので、相手3000側に置くと、こっちにスパーキーを合わせると。まあ、そしたら2000側にロイフグを飛ばしやすいというような感じのサイクルを作れると僕としては、完璧。なので、まあ、一旦マスキーでも合わせつつ、相手もあれですね、本当はスパーキー出したいんですけど、いや、お前どっちに攻めてくるのかわかんねえみたいな感じで出てないと思うんですよ。で、ここでファイブ来るんで、遅れてスケドラを足しつつ、このタルババも足していくっていう。そうすると、このタルババスケドラがめっちゃ強いんですよ。これ。このね、戦術がマジで強くて、なんとか戦えるって感じですね。で、ここ一回ヒースピークッション置いてあげて、ババ延命します。やば、これ2周回した方がいいっすね、さては。よいしょ。うい。耐える？うい。めっちゃ余裕。あ、待って、しかもこれロイグ飛ばす必要なかった。はい、でかいなー。ファイボースパーキーっていうかね、なんかこのロイフグデッキ、スパーキーに絶望の顔してるんですけど、絶望の顔をしてるくせに、スパーキーに結構ね、相性いいんですよ、意外と。はい、っていう、ちょっとね、意外な部分もありつつ、今シーズンスパーキーがちょっと多いので、まあ、引けたらラッキーかな。まあ、でも、たまに負けますからね。たまにご利用されるんですけど、なんか守り方、慣れればですね、で、まあ、ババコヤをスパーキーと逆サイ向きに置きつつ、まあ、低めマスケ。で、ヒースピをまず最初に当てますね。このヒースピがすごい大事で、最初のスパーキーの一発をババコヤ系じゃなくて、とかババじゃなくて、ヒースピに打たすことによって、ババコヤから出たババで結構ジャイを溶かせる、とかゴブジャイを溶かせるっていうメリットがありますね。で、その後は、まあ、タルババ転がしたり、マスケで竹取ったりってする順番が大事。だから一番最初にヒースピを、人質ですね。はい、ぶん殴らせることによって、その後がすごいね、まあ、スケで囲んだりとか、まあ、タルババとかいろいろ、いい感じになるんで、ヒースピを適当に裂いちゃうと終わりますね、このデッキは逆に、スパーキーに対して。っていう風なイメージがあります。さあ、ナイトスケなので、クロスか。クロスなー、意外とだるい気がする、個人的に。まあけど、まあ相手も多分突破できないので、タイブレーカーの対決になるだろうという感じですね。まあロイフォグスケドラヒースピで、まあ攻めタルババ大事っすかね。さっきの試合もなんですけど、タルババがマジで強いんですよ、タルババが。そう。
タルババスケドラが強いだけなんで、このデッキ。結構そこはね、意識したいですね。うわーで、これロイグ飛ばしたら、まあテスラがある。うわ、ファイボー。やば。一気、相手めっちゃ攻めっ気ありますね。これウッドも裂いたので、もう僕もね、うわー、めっちゃいいアイスピだな。こういうアイスピがうまいんですね、マジ。いや、でも、いやー、うめえかよ。うめえかよって感じっすね。さすがに今のは。いやー、これちょっと痛えな。で、ババカ置けば耐えれるけど、今のを繰り返されると、タイブレーカーで負けちゃうんですよね。まあ、それが難しいところであるものの、低めババカを置いても、結局、逆サイクロスで多分突破されたり、怖いので、まあ、一回まだイモですね。一回イモで、ここは多分飛ばしてもいい気がすんな。ファイブ打たれたらファイブ打たれた。いや、打たれたらよくねえか。で、あクロス残るか。あれ壊れてほしいけどな。スケドラ飛ばしても、アーチャー、ナイトで終わる。まあ、一旦待ち。ファイブでよかったのかな。まあ、そこすごい悩むとこですけど。で、はい。まあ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 、アイスピ来ない。このウッド削りもね、なかなか嫌ですけどね。でも5打つと僕のこのマスキがやっぱ残るので、まあそういうとこでは、よいしょ。結構ペースは握れる気もしますけどね。よいしょ。で、ちょっと真ん中ロイフグでおしゃれなことしつつ、これ相手結構5を防衛で使わないと結構入る。ウッドか?ういういういナイス豚。いやーでも同彩なのかな。まあ同彩は同彩でありがたいか。いやーこれ5削り最の安っすね。もう一回ケツマスっすね。で削られてない逆サイドのケツマスが多分優秀だと思います。でババコへ置いて、であそこちょっと壊してもいい気がするな。で5をオッケーで、あの、ね、ウッドじゃなくて、スケからのウッド。あー、ウッドからか、ちゃんと。いい防衛だな。で、このウッド削りはまだされてないものの、いや、削り対決、怖いっすね、マジで。一旦、ケツマスから入り、ケツマスから入るのがね、結構肝な気がしますね、個人的に。で、飛ばし、で、耐えれるものの、ダメージが勝てるかって言われると、そうでもない。いや、でも意外といい、意外といい。で、ババカは置いてもいいなぁ、ちょっと。ババカは貯めたいっすね、個人的に。オッケー、いや、いけるぞ、これ。いけそうだな、なんか。余裕に勝てそうな気がしてきた。とか言ったら負けるんだよなぁ。で、タルババ、ちょっとこの攻めタルちょっとうざそうっすね。いや、いい防衛されるなぁ、でも。この地味なね、対決をしていくと、後半押されるのは僕なので気をつけたい。なんなら、この攻めでいい。アーチャーに5を、アーチャーに5、アーチャー出してこない。ババコエイモ。そしたらいつか相手が5削りをしてくるので、そのタイミングでちょっと勝ちに行きたいですね。なんならここで、ここの2個に5打って、このスケを利用して回復する。ん?相手の施設が多いな。施設が多いな。いや、あるぞ。マジである。で、セパ適当にしとけばなんとかなるでしょ。頼む、頼む、頼む。入れ、入れ。ファイブ削り。いや、ワンチャンありそう、マジで。いや、ファイブ削りしとけば多分負けないっすよ、これ。オッケー、オッケー、オッケー。うん。で、セパ。相手はもうファイブ削り。いや、お互いファイブ削りっすね、マジ。ワンチャン別のアーチャー出てこねえかな。やべ、ファイブ削り対決負けそう。削り削り削り。いや、もう一個回る?いや、回んねえかな。いや、回んねえってやべ。うわ、ちょっと待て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 、負けたよな、これ多分。いや、負けてるな。くぅー、これ。豚の一発っすね。豚の気分の一発。いや、マイナス38、痛え。痛えなぁ、めっちゃ痛え。そんな減る?俺77だ。なんもいいこと起きないですね。全然痛い。いやーこれなぁ、どうだろうなぁ。僕の攻めを通す。なんかマスケとスケドラはやっぱ話すとうざいと思うんですけども、低めテスラ、低めアーチャーで防衛されると、結局まあ完全な攻めを通すってことが不可能なのかな。
もうちょっと攻めファイブをうまいこと打てれば、なんかね、通って気もするんすよ。あとヒースピが毎回ウッドで無駄になってた。そこちょっと下手っすかね。いやー、悔しいな、今の。今のはちょっと勝ち切りたいっすね。こういうのを、しっかり勝ちたいようにしたいんですけど、わかんないんですよね。どうしたらいいんだって感じになっちゃうんで、さあ、ラバですね。いやー、ラバは勝ちて、よろしく。しかも、もう名前にラバって入れるぐらいですかね。もう、超ラバのこと愛してますよ、この人。やべ、ミスった。やべ。で、この人、ラバルのガゴガゴな気がするんですよね。うわ、もう壊しに来るんだな、これ。ババコヤ。まあ、7コ、5コスで7コスを壊せるなら美味しいもんかって感じですかね、相手からしたら。いや、いい防衛。いい防衛。で、ガゴ群れ。ガゴガゴバーバリアンな気がしますね。まあ、そんな感じですよね、というところで、まあ、セパーとかでいい気がするっすけどね。受けつつ、多分、ババとガゴムレ、そう、一体一体が重いので、まあ、基本的にセパーで飛ばすと、相手は結構ユニットを裂かざるを得ないっていう感じだと思うんですけどね。うい。いい受けじゃない？いい受けでしょ、これ。うい。で、これ無視されるのかな？タルババ転がしても、ヤナアメとかなのかな？いや、まあ、無視されたら無視されたら結構ダメージ入る。ザップか。うん。いやちょっとむずいっすね。ババコヤ置くかどうか問題がすごいあるんですけど、一回攻めちゃおうか。いや一回攻めたら負けるか。これをもう一回入らないと負けるんですね。うわー、これがねダメなんですよ。僕よくあるんですけど、この一回防衛から入んないといけないんですよね。この逆サイ飛ばすっていう判断がねダメ。いやー、ファイブ来そうだな。神ファイブとかされたら終わるな。まあ、まだいけますね。これで、11になって、11になりつつ、よいしょ。攻めファイブも意識して、いや、ここの攻めファイブいらねえな。相手からしたら美味しいっすね。まあまあ、まだある。まだ全然ある。全然ある、全然ある。いや、低め三角うめえな。よいしょ。はい。で、真ん中丸るんは、ババコヤ。ああ。うまいな。いや、耐えれそう。おい、耐える。いや、でかい。ファイブ削りも視野に入れつつ、オッケー。一旦捨ててきた。で、裏三角ワンチャンありますね。裏三角を攻めたるババ。よいしょ。ちょっとうざい、ちょっとうざい。いや、めっちゃいいヒースピー、しかも。オッケー、過剰に防衛してる。やるぞ、これ勝ちて、マジ。真ん中バルーンだな。バルーンディガーだ。バルーンディガー警戒。おい、ババア防衛。オッケー。ババア防衛はまだいい。真ん中5打ったらちょっとうざいでしょ。ちょっとうざいよね。オッケー。で、真ん中バルーンはさすがに来ねえか。あ、来た。来たらこっちに釣ってあげればいい。よし。オッケー。これはキングを持っていかれない限り大丈夫。真ん中ガコムよりも視野に。ガコムで使った。やるぞ、あるぞ。キングが怖いぐらいか。買ったかい？知らんけど。相手もだって警戒するしかないですもんね。そう。いや、これがね、ちょっとずるい。ずるいって言ったらあれだけど。これでもガコムで来て、おしまい。やばい、来ない。やばい。おい、来たー、ナイス。あー、怖い、グッドゲームだ。いや、マジで、さっきの負け痛えな。だって、さっきの勝ってたら、プラス60でしょ、これから。そしたら、なんぼだ、78いってますもんね。いや、悔しいな。あそこ勝ちたいっすね。まあでも、結構、なんだろうね、負け個数、全体的に勝率がいいので、今のところのデッキで。まあ、このデッキで、ちょっと今季突っ走ろうかなと思いますね、今んとこは。困ったらなんか変えます。というわけで、皆さんもぜひね、シーズンあと1日ぐらいなんで、ぜひね、トロゲ頑張りましょう。というわけで、終わります。よければ、チャンネル登録、高評価、コメントの方もね、ぜひよろしくお願いします。では、お疲れちゃんでした。またね。